だいまの時刻4時23分。12月の30日です。今年初めての年越しキャンプに行きたいと思います。最初で最後か。ツッコミどころ満載ですが、今日どこ行くんですか？コテージ。今日の寝起きはどうでしたか？はい、まだね。こんな感じでどうでしたか？まだ眠いです。じゃあもう一回寝ましょうか。もう一回ね。でももう目が覚めました。はーい。それでは今年最後のキャンプ。ベルガ山梨県に向かってレッツゴー。着いたよ。かいちゃんかわいい。つかないまんまで困っているカイリ君はこちら。カイリ君頑張ってください。カチャっていうまでつけてみてください。やっとついたそうです。やっとついたそうです。今からママとパパキャンチューハイを飲んで乾杯をします。パパがうまいと言いました。僕たちのコーラはないんでしょうか？キャンチューハイです。これ食べます。
まだポンタポンタの巻き割りタイム。カイリくんがやっと半分だけ割れました。パパくんが巻き割りをやります。ママが巻き割りをします。始まり。頑張れママ。ママ一発でいけるでしょうか。映ってる。お待ちは薪を割れるんでしょうか。マジ怖いこの辺なので遅いんじゃないですか。脇は離れてみると4歳でちっちゃいんですか。巻き割り倒れたばっかで巻が割れたので嬉しいです。目が開いた。剣じゃないのでそんなに強くはありません。斧が最後にはまりました。呼吸を使えば多分呼吸を使え割れますよ。カメラの前で応援、ママのカメラの前で応援。
えない。カイリくんだよこれは。頑張れママ。次こそ行って。おかしいかな、そんなんで。頑張れ。ばあちゃんになっちまいました。まだ。今からおでんの具を入れたいと思います。じゃがいもから入れますお湯打ち。おでんの具全部入れちゃいました。中に入っている具はこれだけです。